モンスターストライク実況者のエデポンゲです。実況界にストライクショット、実況者のエデポンゲです。はい、あのですねモンスターストライク、ついにあの有名アニメとコラボレーションご覧いただきましょう。エヴァンゲリオン、はい、エヴァガチャ5月、3日から14まで、これは回そうか。もうこの時のためにオーブを貯めていたと言っても過言ではない。うん、もうここで使わなきゃいつ使うのっていう話、うん、なってくるので、金玉確定10連ガチャ、うん、行こうか。どうなんだろうね、これ強いのかな。特にね前情報はないんだけど、クエストがね、今クエストの方でもずっとやってて、これね、うん、約束の時、第13使徒、うん、のイベントクエストと、ラミエル、うん、第3神道教師、うん、第6使徒と第13号機か、うん、まあこっちはあと、うん、こっちもね極みクリアして、だがしかし、こっちの究極の強さがもう異常じゃなかった。うん、1ステージ目突破できずっていうね1ステージ目でもう積んじゃったって感じね。うん、まあなので、まあガチャ引いて育てて使おうじゃないか。はい、ではね、早速回させていただきます。うん、うだうだ言っていてもね仕方ありませんので、金玉確定10連ガチャを回していいの当てちゃおうぜ。けどエヴァだけじゃないもんね、出るのは。うん、多分お願いします。わ、久しぶりになんかこのオーブガチャ引くわ。行くよ、ほい。早速誰やねん、誰やねんだから。何号機やお前は、お前何号機や。これビットンブレーカーのやつやろ、これ。エヴァじゃないこれ。これエヴァじゃん、これ。エヴァじゃね？けど被ったよね今。どこ見とんねん。わあ！カオルくんじゃん。これ当たりっしょ。あ、けど被った。ちょっと待って、見る、星4か星5かも分かんない。モンスターボックス、新しい順、手に入れた順、取得順、星4かーい。いやいや、まだこっちの、このメガネの子、星4かーい。マリ星4かーい。はー、まあ何、あ、これ実はエヴァ、これ実はエヴァ。外れ。
俗に言うハズレ、うん、あこれがね今見したこれがあの今13号機、うん、イベントクエストのやつね、このラミエルとね、ハズレやねえか、やっぱついてないな、うん、なんかエテさんって結構ガチャ運ないよね、うん、前々から思ってたけど、まあ、いろんなゲームのガチャとかしてるけど、なんかこれだっていうさ、もう限定目玉商品これしかないよこれだっていうようなやつ引けないよね、はあ、まあ薫くんとマリさん、マリちゃん、まあもしかしたらなんかもしかしたら神化に使えるかもしれないしね、神化進化用の素材なのかもしれないので、ガチャゲンの素材とかないよな、けどな、うん、ガチャゲン素材とかないよな、うん、今までなかったと思うそういうのは、うん、はい、ということで第13使徒をもうちょっと回って第13使徒集めたいと思います。はい、せっかくだし第13使徒の究極一回行ってみるか、うん、次パートイベントクエストの究極、前回1ステージ目で敗北を喫したというその第13使徒のクエストいきます。はい、いいの当たらなかったし、うん、当たったらさそれ使ってさ行こうかなと思ってたけど、はい、ではちょっと短いですけど、ご視聴ありがとうございました。